バドミントンの小林です。今回はですね、初心者のバドミントン講座ということでドロップのね、交互やっていきたいと思います。で、まあね、定点決めて、定点っていうかまあ出す、球出し決めて1人がね、こう動くっていうのをね、実際にやっていきたいと思います。お願いします。お願いします。お願いします。てな感じで本日はドロップ交互編でした。ありがとうございました。